空より大阪伊丹行きをご利用のお客様へお詫びとお知らせを申し上げます。大阪伊丹行き18時40分発137便はアメリカだけ飛行機の到着が遅れたため出発が10分遅れます。申し訳ございません。ただいまのところ新しい出発時刻は10分遅れの18時50分午後6時50分を予定しております。また皆様の機内へのご案内は18時30分午後6時30分を予定しております。本日は皆様の大切なご旅行ご視聴に対しまして出発が遅れますことをお詫び申し上げます。こんばんは。今日のワンワールドアライアンスメンバー日本航空をご利用くださいましてありがとうございます。この便は日本航空137便大阪国際空港伊丹行きでございます。本日は皆様のお乗りいただく飛行機の到着が遅れたため皆様の機内へのご案内また出発が遅れておりますことをお詫びいたします。機長は岡本、
客室責任者はあなたでございます。携帯電話など電波を発する電子機器は機内モードなどに設定するか電源をお切りください。それでは45分の空の旅、どうぞごゆっくりお過ごしください。ただいまから非常用設備についてご案内いたします。座席ポケットなどにございます。安全のしおりも合わせてご覧ください。ご不明な点は上手にお知らせください。個人プレイヤー基本絶対ない着用しない Keep your seatbelt fastened whenever seated in case of turbulence. 集中してやったりしないか本日はサービス時間が短いため、お飲み物は冷たいものに限らせていただきます。冷たいお茶、JALオリジナルドリンク、スパイタイムなどをご用意しております。乗務員がお席に伺いますので、ご遠慮なくお申し付けください。ね
原さんみたいにそういう熱い思いを持ってる人が人権の姿必要なんだ。
期間に着陸いたしました。この飛行機は18番ゲートに到着いたします。本日は使用する飛行機の到着を確認、また貨物の積み込み作業に時間を要し、到着が遅れておりますことをお詫びいたします。また本日は飛行時間が短く、お乗り物サービスの種類を限定させていただきました。皆様のご理解ご協力に感謝申し上げます。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用のサインが消えるまでシートベルトはそのままお締めください。上の棚をお開けになる際にはお手荷物が飛び出ることがございますので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。またお降りの際には携帯電話などのお忘れ物をなさいませんようお座席周りをお確かめください。空港周辺ただいま28度でございます。ご移動のお疲れが出ませんようどうぞ皆様お元気でお過ごしください。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空にご搭乗くださいまして誠にありがとうございました。ありがとうございました。ご苦労様です。